じゃあ深く鼻から息を吸って口からゆっくり吐いてください。で、背筋は軽く伸ばす感じでいてください。じゃあまず目をつぶってください。ハートのチャクラのところに光の玉があるイメージをしてください。光の玉がまず自分の体の中をゆっくりと通っていきます。でその光の玉がまずハートのチャクラから丹田のチャクラ、そして恥骨のチャクラ、ずっと下にどんどん下に降りていくイメージで自分の中でビジョンを作っていってみてください。そしてハートのチャクラから一本のロープが、光のロープが降りていきます。ハートのチャクラを通って丹田のチャクラ、そして恥骨のチャクラを抜けて、そしてずっと下にその光のロープが降りていった先に地球マザーアースの中心軸と結びつく光の筋をイメージしてください。そして今度はマザーアースである地球の中心軸の光のエネルギーが光の筋を通って今度は自分の体に戻ってきます。ゆっくりとその光の玉が上に上昇してきて自分のハートのチャクラまでゆっくりと光が戻ってきます。そして光のチャクラのハートのチャクラのところから今度は頭上の上に向かってその光がずっと伸びていきます。喉のチャクラを通って第三の目、そして天頂のチャクラまで行ったら今度はそのまんまその光の筋が空に向かって宇宙に向かってずっと伸びていくイメージをしてください。そしてその宇宙の光とともに一つの筋が結びついて自分が宇宙の光と自分と地球、その3つの天地人の光が結びついた状態でこの瞑想を行ってください。
持ちよく戻ってこれるタイミングで目を開けてください。